ミシングサーチピープル、了解。再び出現した光の巨人、その名もウルトラマンオーブ。こんなすごいことが起きちゃったら、超常現象だのユーマだの言ってる場合じゃないわね。これが怪獣の匂い、貴重な瞬間ですよ。感心する場合か。私は見えない。あんたの知らない俺を見せてやるよ。してみろ、心で感じてみろ、未来への足音、希望への鼓動。突然暗闇が襲いかかる、その時揺るがぬ強い意志が勝利への鍵になる。遥かな星空へ祈りを込めて、諦めるな、前を見ろ、限界を超えろ。世界中が君を待っている。闇を照らせ光の戦士よ。世界中が君を信じてる。二つのパワーでは、状況を聞く。偉大なるドン・ノストラ、タバコを吸う人間は減少の一途をたどっております。幻覚タバコ作戦は中止せざるを得ません。時代は変わったな。自分の快楽のためには星を売ってもいいと思う奴らばかりだ。いっそ人の上にぶっ壊してやるぞ。だが地球にはウルトラマンオーブがいます。早く奴を何とかしなければ。惑星侵略連合の皆様、お初にお目にかかります。私の名はジャグラー。君の噂は聞いている。我々に何の用だ。奴は私にお任せください。カイさんのことなんか分かった？顔認証システムでネットの画像を検索してみたんですが、カイさんだ。でもそんなわけないんですよ。これは19世紀の写真です。ドイツ人物だとしたら100歳以上の人になりますね。でもカイさんそっくりだよ。え？またお見合いの話？もうまあまあうまいこと言って断ってよ。仕事が忙しくてそれどころじゃないとか。そんなわけないでしょ。ママこそ気をつけてね。うん、じゃあね、バイバイ。ちょっと、何か来てよ。お、お、今日のラッキーカラーブルーか。あれ、おじさん。いや、ナミちゃん。どうしたの？ちょっと。そこを拡大してくれ。はい。空飛ぶ円盤だ。綺麗に撮れてんな。ちょっと捨ててこいちまでうろうろしないで。ちょっとこの場所は、はい、ここはね、市民公園に隣接する小さな森で、行政の管理地域で立ち入り禁止なんだけど、ここはな、昔から妙な噂があってな。妙な噂？その森は去る高貴な方のお墓だという言い伝えがあります。江戸時代から入らずの森と呼ばれ、誰も立ち入らないんです。先輩から噂聞いたことある。入った人は誰も出てこれなくなるって。出てこれなくなるって、100メートル四方ぐらいしかないみたいだけど。これこそまさに現代のダークゾーンだよ。調査しに行こう。キャップ、ガイさんも一緒にさ。また消えた。こちらが情報をくれた大輝くんとケンジくんだよ。こんにちは。こんにちは。 SSP のサイトを
時々見てます。ほとんどガセばっかりだけどたまに面白いよね。あっそう。君 UFO 見たの？僕は見てないけど友達の兄さんの友達が見たって。友達のこの森にはいろんな噂があるんだ。昔ある中学生がこの森で肝試ししたんだけど、そしたら白い服を着た女の姿を見たんだって。この森には絶対 UFO や幽霊がいるんだよ。いるいる。UFO なのか幽霊なのかはっきりしてほしいわね。どっちでもいいじゃんか。なんか取れれば俺たちにとっちゃ大成功だよ。まあね。おい、とにかく調査は早い方がいいな。この辺りは行政の再開発地域に入ってるからな。どういうこと？もうじきこの森が消えるってことよ。消える？ああ、再開発だかなんだか知らんが、調査が入ればこの基地の存在が知られてしまうぞ。俺たちの方が人間に侵略されるとはどういうことだい。ここから見る夕焼けは綺麗だ。この自然を壊すとは本当に人間というのは傲慢だな。おっといただきゃ。風属性のフォーカードだ。ちょっと待った。何？レッドキング、エレキング、キングゲスラ、キングオブモンス、キングジョー、キングのファイブカード。そんな大事かよ。いつの間にさ。皆さんのようなのんびりした侵略ゲームでは、まあ居場所を追われるだけでしょうね。なんだと？てぇっ！面白い。あなたの銃と私の剣、どちらが早いか勝負してみますか。冗談だ。気すごくて全然取れないんだけど。もう仕方ないですね。あ、見てください。あ、ちょっと気をつけてくださいよ。分かった。どうもこの森は地磁気が乱れてますね。なんだこれは。何？どうしたの？ピクルさん。何？この地下には空洞がいくつもあります。え？ちょっと見せて。4世紀頃の円墳に酷似してます。はい。っていうことはこの森に古墳が眠ってるってことか。はい。本当かよ。場所わかる？ここ真下にもあります。ここか。よーさ、おいお前気をつけろ。お前、監視カメラが人間の姿を捕捉しました。ほう、やつらウルトラマンオーブの仲間ですよ。5人か。5人？4人じゃないか。少し離れたところに白い服の女が。女？そんな女いねえぞ。あれ？キャップ、どこした？そこに白い服の人が。え？いや、俺には何も見えないけど。でも、いたんだもん。消えた？どういうことだ？おいおいおい、君の悪いこと言うなよ。ああ、奴らを空間警告として、この森に閉じ込めろ。久しぶりの人間狩りだ。あれ？あ、はい。うん、おい大丈夫かよ。何？死んでくる全然じゃ。バカめ、そんな貧賤な銃で俺にかなうと思うな。SSP 総員大変。みんなの間に。もう何これ。
来たぞ。おい向こう向こう向こう、ちょっとおい何秒大丈夫か。これこれは石碑の一部のようです。玉ゆら姫の御事。玉ゆらってまさか、これはすごい発見かも。そんなことより早く逃げないと奴らが。ほら来たっておい、どうなってんだよ。逃げても逃げても待ち伏せてるぞ。おいまるで空間全体が歪められてるみたいです。早く早く早く進め進め。そろそろ終わりにしようか。もうダメだ。あの人、こっちへおいでって。幽霊だよ。行ってみよう。マジで。おい、もう大丈夫だ。おい、来たぞ。おい、やった。どうやって原爆装置を振り切った。まあいい、行け。急げ、おめえ。向こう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 。おい、下がれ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 。お前らもう袋のネズミだ。この私の柔道五段体三段の腕前を見せる時が来たようだな。おい、お前たち危ねえか、下がってろ。行くぞ、手加減しねえぞ。ゲス野郎に名乗る名前は持っちゃいねえ。なめた口聞きやがって。俺は宇宙最強の。闇を照らして悪を
こで助けて。どんなに手に取らない。こそ怪我はないのか。うん、まあ今日も助けてくれてありがとう。どういうこと？何も取れてないんだけど。ちょっと。ああ、どうやら録画ボタンを逆に押してしまったようです。なんだ。まあいいんじゃない。この森はそっとしておきましょうよ。ああ。古墳が発見されてしまった以上、再開発計画は見直されるんだろうな。それにしてもあの女の人誰だったのかな。石碑には玉由良姫とありました。神話にある幻の姫君です。あれは彼女の残留思念かもしれません。そっか、
じゃあ帰って調べよう。はい、行こう。おい、シン、お前運転席。僕いいんだよ。我が身内のために貴重な鳥獣カードを使ってくれて悪かったな。ウルトラマンオーブ、聞き死に勝る力です。だが奴は決して無敵ではありません。本来の力を失ったオーブはウルトラマンの能力を宿したカードを2枚使って変身しています。奴より強力な手札を持てば良いのです。では皆様、今宵はこれにて失礼。偉大なルトンノストラ、あのようなものを仲間に加えてよろしいのですか。ああ、奴はもともと光の勢力に身を置いていたと聞きます。我々の寝首をかくつもりかもしれません。最後に笑うのは切り札を持つ者だ。この宇宙には光と闇のカードが巡っている。ジャグラーは強力な魔王獣カードを6枚持っている。奴からそれを頂戴するのだ。さて、最後に笑うのは誰かな。様々な色に変化させ、多彩な必殺技を放つことができるんだ。そして次に紹介するのはメフィラス星人。メフィラス星人ドン・ノストラ、影で何か企んでるらしいが、油断ならないやつだ。次回も見てくれよな。予知夢を見る謎の少女アルカ、怪獣の出現を言い当てる彼女が出した次なる予言、それはオーブの敗北だ。冗談じゃない。未来は変えられるってことを俺が証明してやるぜ。次回ウルトラマンオーブ、霧の中の明日、紅に燃えるぜ。